というわけで東京丸井のジジワシを今日レビューしました。近日1週間以内ぐらいには公開できると思うのでね、よかったらそちらの方をご覧いただければと思います。また8月2日明日日曜日はアンダー18スポーツシューティングということで、18歳未満の方に対してエアガン競技を体験していただくという試合があります。もう今回は締め切っちゃったんですけど、次回9月またやると思うのでね、興味がある方はそちらの方もぜひご参加いただければと思います。というわけで東京丸井の G18 をレビューしたよっていう動画でした。最後までご視聴いただいてありがとうございました。